こんにちは、黒田和之です。今日もご視聴ありがとうございます。今日はですね、ジャズワルツのシンコペーションということでですね、ちょっと前にメルマガでジバゴっていう曲がなんかすごい新たな奏法なんだっていうふうに お話ししたんですけど、何をもって新たなっていう考えてるかっていうのはリスナーの方もまあちょっと聞き比べてみたら面白いのかな。中間のところの解説のところはああなるほどって見といてもらって、後半の演奏を見ると A タイプ、 B タイプ、 C タイプっていうのがあって、 C タイプがジバゴの演奏の仕方ですっていうふうな感じで楽しんでいただけたらと思います。それでは始めていきますね。でまずジャズのワルツというのはですね、基本的には僕ももともとはマックス・ロチが、ソニー・ロリンズプラス4でやった時のバルスホット、タバラバラタバラバラタバラバラ、この叩き方だと思ってるんですよ。でこれが最初で、で大体古いタイプの人はみんなハイハット 2-3 で踏むんですね。結構モダンになってもこの 2-3 で結構踏んでるんですが、現代の人は2で2だけにします。なのでこの四角で囲った方がまあどちらかというとこちらが習得しやすいんで、今頭にバストラ踏んじゃってますけど、これ踏むことが多いんですけど踏まないこともある。なのでこっちで練習してもらった方がいいかなと思います。でこっちが普通のワルツのタイプで、でこの一拍半っていうのが 1.5 っていうのは4拍子の時に僕演奏で 1.5 ってよく使うので、 1.5 がこうずれていくのね。ところが3の場合は 1.5 と1個を足すと3になるから、1小節で元に戻ってきちゃうんですよ。なのでよく使います。で 1-2-3 1-2-3 1-2-1 2-1 2-1 2-1 足をシブで踏むと1-2-3 1-2-3 1-2-1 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 2-
シってレガートでタツツタツタタツツタツタのね。でそうするとここの A の部分もタツツタツタタツツタツタになってるでしょ。タツツタツタタツツタツタ。なのでワンツースリータツツタツタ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 ワンツースリーワンツースリータツツタツタタツツタツタタっていうふうに拍子を取ると2拍子になる。で2と3がいたり来たりすると3から2はシンコペーションするのでタンタンタスピードが上がった感じ。今度はタンタタンタンタタツタタンタンタ要は2のフィールから細かくなるからよりスピードが上がって、だからどんどんこうブランコ効果でこうどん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 速度が上がっていくみたいなイメージになるんですよ。でこれをずらしたのがまあよくあのバディリッチがノージャンウッドっていうねノルウェーの森ってタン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 の裏を使った。そうすると1の表でジャンプする準備音叩くから1の表は消えないってことね。だからこっちの方がちょっと難しいんだけどこれもこの1個ずれたところからタツツタツタタツツタツタがあるじゃん。だからワンツーシーワンツーシータツツタタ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 タっていうのもまあ同じちょっとスケールの違うなんかこう2拍子が聞こえてくるみたいな。でこの C っていうのがこのカートがやったらこれがすげえ。これは3の裏からだから1の表は絶対シンコペーションがなくなるんですよ。1の表がないと軸がなくなるんですごくふわふわしてこうバランスが取りにくいんですね。ワンツーシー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 ワンっていうふうにこう1の表がずっと現れないからずっとこう背伸びしてるみたいなイメージになるのね。これが理論的にはすごいあったんだけど、あ、これやる人いるんだっていうことで、まあ、カートの2001年だったかな、あのアルバムね。すごいなと思った覚えがあります。2001年ってもうでも20年前ですからね。すごいことですよね。こういうことやって。で、今回さらにちょっと特典です。特典っていうか、もうやめてって感じだかと思いますが、こういうの書いてみました。これ、テコンガをね、ツーパックツーパックツーパックツーっていうのが現れてくるってことね。でこれはそんな、ま、問題ないと思う。ツーパッパンツーシータンタッタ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 タンでここも四角の方がこう
丸としか1小節ずつちゃんと歌を覚える。聞こえるってことね。ドッツカーンツックコンコって聞こえるってことね。だから大きい2拍子が聞こえる、聞こえやすくなるね。ガッツッこれ入れられるのね。で B の時はこれもこれはねこっちって考えた方がいいかな。2小節目はツトツトコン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 、で次がアドガアドガアドガアド近くの方ね。続けるとという風になるのね。最後、C のところ、ここがこれとこれで考えてみると、ワンツースリーワンツースリーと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 で、後半は、うん、でワンツースリーツー、難しいんだよねここね。というわけでこれを、まあ、いつか王子様がの演奏があるんで、その上で ABC でこんが入りの ABC を行ったり来たりを練習してみたいと思います。じゃあ雰囲気を聞き取れれば面白いかなと思います。ワンツースリーワンツThank you.
はい、というわけで、気持ち悪かったかもしれないですが、こういうアプローチをすると相手がやってることが一緒でもなんか全然こう幅が違って聞こえたりとか、あ、今どこをこうなんかこう浮遊してる感じ、今どこをこう動かされてるんだろうみたいな感覚になるというかね。だからこれ相手がそのままキープしてくれれば自動的にそういう景色が見えるように、まあこうこっちでアプローチするって感じなんですよ。なのでこういうの知ってて、知らないと C のことやられると、 C をやられると結構表拍は分かんないんでみんなずれてしまうってこと結構よくあるんですね。なのでこれは相手の力量もこう考えてこう札を出していかないと、この札をパッて出した時に向こうわーってなっちゃうとあんまり意味がないというかね。だからそういう意味ではこうちょっと相手をちゃんと見て演奏する。A と B に関しては大概できると思うんですけど、C に関してはかなり演奏、これ聞いてるとそんな不自然に聞こえないんですけど、演奏してる側からすると今どこにいるのか分かんなくなる。ふわふわさせられるっていう感じですね。というアプローチのご紹介をしました。まあ、この譜面とかね、こういうこの譜面のダウンロードは、メールマガジンの、読者限定になりますが、もし、読者無料ですから、詳細欄の方から、メルマガ登録していただければと思います。本日は以上になります。今日も最後までご視聴ありがとうございました。今日もご視聴ありがとうございました。今日の動画が面白かったなとかためになったなという方はぜひいいねボタンを押してください。作る時のモチベーションになりますのでよろしくお願いします。このチャンネルではドラムの演奏ですね、ジャズの演奏とかポップスとかもやってます。あとクラシックとか吹奏楽のコツなんかも教えてます。あとジャズの楽しみ方ですね、リスナーの方とか他の楽器の方が、ジャズが面白いなと思うために、まあ歴史とか、曲の解説とか演奏中に何考えてるかっていう動画を上げてますので、ぜひお楽しみください。週2本ペースでアップしてますので見逃さないようにチャンネル登録の方もよろしくお願いします。この動画の中の譜面などの資料はメールマガジンの読者さん限定になりますので、詳細欄からメールマガジンの登録をお願いします。では本日もご視聴ありがとうございました。またご視聴よろしくお願いします。